ヘイヨヘイヨー、ケンツメッシーです。今日もこれやっていくんですけど、今日はですね、バランス調整が来たので、まずね、ボーラースキルを使ってきました。まあ、ボーラーは、このジャイアントの方が強いかな。これ、うん、これの方が強いと思います、おそらくデッキの形としては。で、メガゴがエリポンで、あとファイボーザップだったかな。うん、そのデッキが強いと思います。で、今日はですね、ギガポイを使っていきます。まず下方修正されたコウモリ、そしてタワーダメージ下がったディガー、そして、下方されたポイズンとウッドは特にね、射程が短くなったんでタワーに入らないんですよね。うん、タワーに入るとしたらもうめっちゃ上でしかないんで、これを使ってきます。で、俺はスケバレの方が使いやすいので、スケバレにしようかな。ウォールブレイカーにしようかな。スケバレでいっか。スケバレでボムタワーですね。で、こう思うとこのデッキめっちゃ下方されたよね。ヤリゴブだけ、ヤリゴブしか勝たんって言われてるわ。ヤリゴブだけ生きてますね。ということでやっていきましょう。どうなんだろう。ボーラーはね、範囲が狭くなっちゃったんで、どうせタゲ取りに行くときに近づいちゃうんだよね。そうです。これコウモリ出してあげてないと、この攻めめっちゃ強いですよ。で、スケバレ逆サイで、ポイズン打ちます。これはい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 、刺さってきますね。まあベビドラ切ってね、ザップ切ったらこうなるんで、ウッド1個下で届かんもんな。これでしか届かんからすごく微妙なのでは。ギガ出します。まあ、ディガーもまあ言うてだけど、絶対チギも積もればなんですよね。これスケバレで防衛します。いい感じに逃げてけよ。 OK、 ゴレですか。まあ、ボムタワーとかポイズン。まあ、ポイズンタワー以外はあんま関係ないんでね。オッケーオッケー。先にナイト出してあげてから、ボムタワー。で、コウモリ出してあげて、ディガーまで出します、これ。で、ヤリゴブ出しつつ。やばい、そんな、ゴルの爆破で、ゴルの爆破で持ってかれたんですけど。ディガーが位置が悪かったかな。まあでも守れたんで OK。 ザップ使ったから、ここコウモリまで、スケバレまで行きましょう。さあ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 、まさかのゴルメがないと。いや、ウッドここにしないといけないのマジでシビな。コウモリ出してディガーでいこうか。まあポイズン打つかな。え、打たんな。ナイト出していて、ウッド打ちつつ、うわ、ウッドマジで使いづらい。こういう攻め方します。大体ガン攻めしてきてますね。やべ、ベビドラちょっと当たんなかった。これ守れないか。守れそうで守れなかったですね。多分ゴレ出てくるんで、こうかな。ちょっと残るよね。コウモリここでやってあげて、ベビドラ溶かす速度どうだ。まあそんなに影響ないか。ディガー出してあげて、真ん中ナイトもしていきます。まあ勝ててはいるけど微妙。ちょっとデッキがデッキだったんで、相手ももうちょい行きましょうか。いや、でもウッドが全然違う。これな、ウッドがマジで使いづらいな。目の前で構えないといけないもんね。てかタワースキンかっこよすぎじゃね、今シーズンの。さすがに買うわこれ。
起動されてく。お、ガチの失敗しちゃった。ちょっとこれがウッドね、今のサイスク出て多分ここら辺で打てるんですけど入らなくなっちゃったんで微妙です。どうしようかな。コウモリセパして、コウモリセパじゃなくてこれでいいか。ゴレクロか相手。ゴレクロなんでまずナイト出してあげて、ボムタワーと、まあポイスンかな、ヤギゴブで上持ってきて、まあこういう部分では使えますよね、シンプルに。このコウモリいかなかったな。あくまでタワーのダメージが下方されたから防衛ポイズンとかはそんなに悪くない。マエル？どうせ多分ディガポイ使ってきてうまいんで、マエル説はある。これスケブラが入ってんのがいて。ナイト出してあげて、スケバレ出します。許容からのこれか。ヤギゴブ出して、こうだな、こうでこうだ、こうだ、こうだな。でザップとか打たれる。まあなんとか守れましたね。オッケーオッケーオッケー。スケバレ出してディガー飛ばして真ん中ないとで、スケバレがバーって入って、ゴレが来るかどうか。来ました。まあもうポイズン打ってたでしょ。で多分ライトニング、ザップそっち打たないといけないからね。まあ GG でしょうと。まあ使ってみた感じ、まあゴレとかは元より多分相性いい方だと思うので、まあ防衛ポイズンだったりは別に普通と。デリバリー入ってる。あー、デリバリー型もありましたね。デリバリー型も使いましょうか。デリバリー型こうですね。どうだろう。ウッドは、多分、ここだけしかやってなかったけど、ここら辺に打つと、プリンが届かない位置があるはずなんで、使い勝手むずそう。で、デリバリーはこれノックバックなくなっちゃったんでね。ここら辺でノックバックがない、バグだと思うもんね。これもスケバレ出してあげて、メガナイトボールブレーカーとか、ナイト出してあげて、ザップ使った。一応ね、今ディガーにコウモリ来るかなと思ったんで、メガナイト、これこうですね。でヤギゴブ出してあげて、ザップは打たれる。これちょっともうちょい待って、スケバレまでつなげたら入ってましたね。なるほど、デリバリーがノックバックなくなるのって相当でかいんだろうなこれ。まずスケバレを、これ多分同際やると渋いんで全部ユニットカウンターされちゃうんで、でコウモリ出てくる。
デリバリー、まあここら辺の使い勝手はまあ至って普通で、ヤギゴブとか出してあげてこうですね。でデリバリー出してあげて、ちょっとコウモリがハゲるか。頑張れ、あのマスケ残してくんなよ。いいでしょ、間に合う。オッケー、怖かった。とりあえず打ったんでロリババか。次シンプルにうまいっすね。 KO してあげて、あー勝てねえこれ。シンプルに苦手だこの対面。ロリババとアルトメガナイトいるもんな。GG ですなこれは。ロリババになってる。ロリババとザップか。これがそうだ、これノックバックしなくなったんですよこれ。なんでディガーが入って GG と。デリバリーはないな多分。デリバリーは本当に使い勝手が悪くなったと思います。そうですね、こんな感じで参戦やったんですけども、相手のメガナイトボールブレーカー使おうか。これ強そう、こういうデッキが強そう。ロリババで、もともとゴブリンとかの形もあったんですけどね。でも相手の方がうまかったね今シンプルに。よろしくと。ザップ打ちゃよかったかな。コウモリセパしてあげて、ディガー出します。スケベの反応が遅かった。あーこれか、これウォールブレーカー出してもどうせ無視されちゃうので受けから入った方がいいですね。これはシンプルにこのメガナイト側がきつい。ダクネがどうしようもないんでね。どうしようかな。ザップが打ちたい。あー危ねえ、なんとか守れた。鬼だな相手。これスケブギリ間に合うか。間に合うか。ロリババ出して、やべこれゴラダクに作られるだけで発狂するぞ。スケバリにはコウモリでいいでしょ。またゴレかな後ろから。とりあえずこれで落として、落としてあげて、でどうしよう、でどうしようでどうする、みんな相談があるんだけど、どうしようこれ。真ん中スケブとか来ますよね絶対。なんでここ出しといても読みで。あーそんなカードも入ってる。渋っ。渋い。勝てないです、これは。はい、グッドゲーム。ゴレクロは強いんかな、今シーズン。どうだろう。ゴレクロ強いんかな、携帯充電消えちゃった。モガト4の。ゴレクロに勝てないんだよね、こういうデッキは。今シーズンまた悩ましいところですね。まあ、多分、ディガっぽいだったら勝てるんですけど、メガナイトウォールブレカはゴレだったりとか、まあ、ラバとかにちょっと弱いかな。っていう感じです。まあ、使ってみたところ、なんか、やべえ、ゴレ系しか当たってなかったっすね。デリバリーはない。ウッドはまあ、でもディガーはあり。
ディガーはいいですね。ディガーは変わんないけど、変わんないは嘘だな。使える。ポイズンもまあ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 、コウモリもまあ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 。ウッドは、前よりも使いづらくなりましたね。中間地でディガポイやってみました。まあ、ここら辺がね、俺はとりあえず気になった部分なので、また今度は親衛隊だったりね、やっていこうと思います。明日は親衛隊の使い方と、あと、新しく変わった呪文の、カンストダメージとタワーレベルダメージの覚え方講座にしようと思います。ということで、また次回の動画でお会いしましょう。おつめし、バイバイ。